では脳神経虫の検査を行います。まずですね、すいませんが顔を近づけさせていただきますね。顔の表面をよく見させてください。で少し触ります。手は清潔ですから大丈夫ですよ。気を楽にしてください。はい、もっとね楽にしてください。はい、いいでしょう。で脳神経虫というのはですね、便宜上虫とは言ってますけれども、これは何も昆虫やましてや細菌やウイルスのような類ではなくて、頭の中にいる概念が物質化されたものだと言われています。詳しいことはまだ研究半ばですので、未知数なところはあるんですけれども、で当院ではその虫を、ざっと20種類ほど、ね、頭やそれから体の中にいるかどうかというのを、検査することができます。ね、最初に、検査室の方にですね、いくつか資料を回しますので、お注射を、先にねちょっとさしといてください。注射と言いましてもチクッとする注射ではなくて、採血ならぬ気ですね。気を少し抜かせていただきます。どこ行ってたかなと。今日の体調は大丈夫ですか？フラッとしないですか？大丈夫。こう顔から取りますので、はい、いいですよ。じゃあ10ミリリットルほど気を抜かさせていただきます。ここから抜きますね。抜きます。10ミリ離します。お願いします。それから肌の表面にですね、いくつか痕跡がある可能性がありますので、こちらでペタペタと取らさせていただきます。ペターとあります。これで皮膚の表面にとある、虫の糞が入っていないかどうか、入れ込んでいないかという検査ですね。これをもう検査室の方へ回しますので、はい、お願いします。一つ仕掛けを先に行いますので、これは脳神経虫の中でも一番有名なアパティアム虫がいるかどうかの検査ですね。いきましょう。でこの中で穴がいっぱいありますでしょ。でこの穴の中にですね、アパティアム虫の大好物であるエストロゲンとあとテストステロンがいっぱい入っているんですね。で、それにおびき出されて、多分こう頭の中にいるアパティアムシがですね、アパティアムシっていうのは気力を食う虫って言われてますけれども、それをねおびき出してここに閉じ込めてと言いますね。よいしょ。で頭の中にこの紐をね、差し込みます。でくるくる巻きますからね。くるくるくる。後ろごめんなさい。この糸をたどってアパティアムシがこの中に入ってくると、これでね数分間ちょっとここにねぶら下げさせていただきますので、はい、邪魔くさいと思いますけれども、ちょっとね我慢してください。よいしょ。待ってくださいね。はい。じゃあぶら下げます。でそれから、さらにですね皮膚をもう少し検査させていただきますので、これはですね2種類ほど検査します。
もう一度、顔の皮膚をなぞります。これ頭の近くですね。生え際のところ。これでこう。もう一種類だけすみません。お願いします。これですね。よっと。はい、鼻の下をごめんなさい。これも検査室に回します。はい、お願いします。はい、鼻の中を見ますね。よし。反対側の鼻の穴も見ます。いいでしょう。消毒します。鼻の穴の片方をつまみます。左側の鼻の穴をつまみました。このままゆっくり鼻で息を吸ってください。はい、離しました。楽にしてください。気を楽にしてください。口を開けてください。舌を押さえます。ぐーっとあーってまずはして奥を見ます。その後ケーと言ってください。ケーと、はい、ケー、はい、もう一度ケー、なるほど、糞がありますね。いいですよ、楽にしてください。喉の奥にある糞というのはですね、大体胃の中とそれから腸の中にですね、ストレス虫と言われている、正式名称はむしゃくしゃ虫っていうんですけれども、これがね、中にいると思われます。本体はね、このね、喉の奥からじゃ見つけることはできないんですけれども、その痕跡がありますので、そうですね。ですから、むしゃくしゃ虫っていうのは子供の頃感触節があったことはね、大人になってからまたそれが再発してむしゃくしゃ虫になるっていうことがあるんですけれども、これはですね、ストレス虫とも言われてますけれども、ストレスっていうのはですね、ストレスを受けますでしょ、日常生活がありましてですね。で、そうしましたら、それに抵抗するようにしてですね、脳内物質としてコルチゾールというものがですね、頭を分泌するわけです。それによってストレスを抑えているわけなんですけれども、このね、ストレス虫、むしゃくしゃ虫というのはですね、ストレスを食べるわけなんですよ。で、一見しますとストレスを食べてくれるんだから益虫じゃないかなと思われるかもしれませんけれども、そうではなくて、ストレスを食べる代わりにそのね、ストレスを抑える物質であるコルチゾールを糞として排出するわけなんですね。すると分かりますか？ストレスを食べるからストレス自体はなくなっているにもかかわらず、コルチゾールばっかり増えていくわけですから、一種のアレルギー反応のようなものが起きてしまってですね。で、結果、些細な、ストレスになるほどでもないような、本当些細な、日常のことでも、なんか無駄にイライラしてしまって、気がどんどんなんかこう、ね、沈んでいく、っていうのが、これが、このね、ストレス虫の、
特徴なんですけれども、これがねいます。で大体胃の中と腸の中にいて、それがこう血管を通ってから頭の方にも回ってくるんですけれども、でこれ後でですね虫下しのお薬を出しますので、はい。それからですね、検査はまだかな。じゃあ他の検査もしておきましょう。ですね、ではこれを真ん中見てください。いいですか？はい。見えますか？じーっと見ていてください。ぼやけませんか？視界が悪くなることはありませんか？大丈夫ですか？で、同じような紙ですけれども、もう一枚、こちらです。じーっと見ていてください。ぼやけませんか？ちょっとぼやけるのかな。一回目をパチーとゆっくりつむって、もう一度、はい、広げて、どうですか？ぼやけたままですか？そうですか。ってなりますとですね、これね、鬼畜虫というものもね、多分います。で、この鬼畜虫というのは、このね、目の周りにあるこの空洞といいますか、この骸骨のこの目の部分。で、ここの奥にある脳みそは眼下前頭皮質というところなんですけれども、その虫はですね、その眼下前頭皮質の奥の方で巣を張るんですよ。虫自体はさほど害はないんですけれども、その巣が害になってしまってですね、でこれになってくると鬼畜虫っていうだけあってですね、いわゆる人格とかそれから人望というものがどんどん減ってきてしまうんです。これもですね、後で、目薬とそれからね一つの薬出しますので、はい。ですね、で今2種類の虫がありますけれども、これでもう少し検査しますので、はい、すいません、頭の方ですね。はい。もう一度。もう一度。最後。はい。気を楽にしてください。大丈夫ですよ。耳の奥の方も調べます。片方の耳だけで結構かな。ですよ。見払います。皮膚を調べます。なかなか頭の中を調べるということができないので、こう外側にある痕跡をね探るのが検査です。ではあとですね、この頭の中でずっとぶら下げていたアパティアムシがそろそろ溜まってきたと思うんですけれども、これですね、よいしょ。大体ねいるんですよ。
それがねどれぐらいいるかというのが、問題なんですけれども、標準よりも少し多いぐらいかな。アパティアムシというのはですね、これは気力を食う虫といって、女性ですと主にエストロゲンですね。で、男性ですとテストステロンという、物質があるんですけれども、それをね餌にしてるんですね。でそれがね減ってくると、やっぱり気力がなくなってくるんですよ。なんか無気力とか脱力感というかやる気が出ないとかっていうのはね、このねアパティアムシのせいだったりするんですよね。これもね、薬とあと湿布がしますから。特に男性なんていうのはね、テストステロンをね悪性と言われているジヒドロテストステロンというのをですね、変えてしまうことがあるので、そうするといろいろと悪影響があることもありますから、結構嫌われ虫ですけれども、はい、で検査結果出たようですね。はい。はいはい。なるほどですね。先ほどこのね、試験管、小さい試験管にね、入れましたでしょ。で、そこから検出された糞にですね、ウスラムシがおそらくいると思われます。ウスラムシっていうのはね、これは睡眠を食う虫と呼ばれてまして、睡眠に必要なメラトニンをですね、好んで食べるという虫なんですけれども、で、直接的に睡眠が浅くなるというほどの症状は、さほどないかなと思うんですけれども、その代わり多少なりともですね、このウスラムシのせいで、その睡眠中の、いわゆるレム睡眠っていうのを聞いたことありますでしょ。そのレム睡眠の深度を、浅くしてしまうんですよね。そうなってきますと日中の何て言いますか記憶力とかちょっとした判断力とかが鈍ってくるっていうことがありまして、これも結構ウスラムシのせいだったりしますね。それから気を採取しましたね、最初にですね。でその中にね一番の嫌われ虫って言われているこいつがいます。フケムシです。老化を早める虫って言われているんですけれども、これがですね微量なりとも採取されているということですね。ですね、数値的にはまだまだかな。まださほど心配するところはないかなということですけれども、油断はならないですね。これから増殖してくるかもしれないですから、これは根絶やし今のうちにしていた方がいいかな。フケムシっていうのはですね、血管を通ってですね、体中いろいろ巡っているんですけれども、これねテロメアを食べるんですよ。テロメアって知ってますか？あまりね聞き慣れないと思いますけれども、人間の体っていうのは全身が細胞でできていますでしょ。でその細胞が繰り返し分裂をしていくことによって人間のこの体というものを維持しているわけなんですけれども、でこのね細胞の中の染色体にテロメアっていうのがあるんですよ。ですね。でそのテロメアっていうのはですね、この細胞分裂を繰り返していくうちに実はねどんどん短くなっていくんですよ。でね、どんどん短くなりすぎてしまうと正常な細胞分裂が行われなくなってしまって、それが老化の原因とか、あるいは他の病気の原因になってきたりとかってしてしまうんですけれども、このね、フケムシはですね、この大事なテロメアをですね、食べてしまうんです。だから一番の嫌われ虫と言われて、しかも食べてその糞ですね、食べた後の糞が活性酸素化してしまうんです。そうするとさらに細胞を傷つけてしまって老化を早めてしまうということでしてですね、このフケムシもこれも対処しましょう。これは注射です。これ注射で、いくつか、退治できたら、大元を退治できたら大体は、大丈夫かなと思うんですけれども、これは定期的に注射をする必要がありますので、誰しもがねあまり老けたくないですから。針を使います。ちょっと痛いですけど。
顔にします。はい、これでもう終わり。はい、終わり。押さえといてください。検査結果のもう一つが上がってきましたけれども、これはまあ問題ないかな。ですから、まとめますと、今回は、気力を奪う虫ですね。アバティアムシ一つと、それからウスラムシですね。睡眠を食べる虫ってですね。それから、むしゃくしゃ虫、ストレス虫って言われたやつですね。で、4番目が、人格とか人望を失うと言われている鬼畜虫ですね。目の奥にいるのです。で、最後はフケムシですね。この5種類います。で、その対処方法がですね、いくつかありましてですね。で、まず一番最初に言ったアパティアムシですね。頭の中にいるんですけれども。アパティアムシを好む液中がいます。その液中が入ったお薬がこれですね。で、これをですね、食後に飲むよと。それから湿布があります。この湿布をですね、もうこれ帰ったらすぐにお風呂上がった後に、ここの、わかりますね。この脊髄のところにですね、ペタッと貼ってください。これ2枚渡しておきますから、1枚貼って、もし剥がれてしまったら2枚目を使って、剥がれなかったらずっとそのまま置いておけばいいです。これ特殊なメンソールの一種が入っていましてですね、これはアパティアムシが嫌いなので、ここを通ったアパティアムシがそのメンソールにやられて死滅していくというのが、それがこれですね。これを2枚渡しておきます。はい。それから2つ目のウスラムシですね。睡眠を食べる虫っていうんですけれども、これは今のところ対処しようがないです。薬もまあ開発中なんでそろそろ上がってくると思うんですけれども、まあそれは今のところはちょっと様子を見させてください。はい。で、ストレス虫ですね。むしゃくしゃ虫。これはですね、虫下しですね。これも、これね、どうしようかな。2種類あるんですけれども、まあ、2種類とも渡しておきますから、これも食後に飲むようにしてください。後で分かりやすく、ちゃんとしっかりメモしておきますので、量は十分に渡しておきますから。それから鬼畜虫ですね。目の奥にいる虫なんですけれども、これは、この目薬をまずお渡しします。で、この目薬は、この目の奥の眼下前頭皮質ですよね。その、奥に貼っている巣。その巣を直接破壊するのがこの目薬です。これが一つと、これも十分量がありますから。それから薬ですね。これも渡しておきます。これ飲み薬ですからね。これも同じように飲むようにしてください。それからフケムシですね。一番の極めし、老化を早めるフケムシですけれども、これは先ほど行った注射でだいぶ死滅していると思います。ただし、すぐに完全に消滅するというわけではないです。少しでも早めるために、こちらの、これも虫下しをですね、渡しておきます。だから全部で、飲み薬が1、2、3、4、5種類。それから目薬1つと湿布が2枚ですね。これをお渡ししておきますので。はい。で、これで以上です。しっかり薬は飲むようにしてください。